見たからな。うーわうーわ、今の今のないわ。こいつやで、こいつこいつやで。もうこいつやからな、覚えたからな。だしもう絶対残してやるからな。皆さん通報よろしくお願いいたします。とかげんげんがーいすげーあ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 ーもう langsung ini lohke meja bundar gitu, mana bagian sih langsung, ketancing dia. Oh, wow, wow, wow. Hello, hello, hello. Hello. Does anyone want to join the Seagull Army? Lebih cool main game, nonton YouTube, anime dan baca manga.Untuk game sendiri, aku suka game online yang bisa dimain di HP. Misalkan, Toram Online, Mobile Legends, Honkai Impact, King Red. I feel so happy when I'm with you. No one is going to take that from me.あらあら。はあ、積んだわ。令和さんこんばんは。ねここさんお茶ありがとう。いやあれは頑張りようがなかった。しょうがない。トマトは許せぬ。絶対にトマトは許せぬ。じゃけど、でかいトマトは大丈夫なんじゃな。プチトマト、やつだけは絶対に許せ。It's better for everyone if you just smile, okay? So fuck it, smile and smash the subscribe button to make me smile. I'll see you in the next video. Subscribe! But there you go, there is a simple tutorial on how to do ponytails and pigtails. I hope this has helped you out, and if it has, please give it a like. If you have any questions or comments, leave them below, or any suggestions. 2, 始まるよ!ちょっと見つめて、オナとつないで、ねえ話聞いてよ!あーもう!Nice. Captions? What are you guys doing? Suga attention! Oh my god, guys, please. It's time to. I have. こんにちは、久しぶり。Hello everyone, and welcome back to my channel. As you may have learned about me by now, I do happen to have a bit of music functions in my programming. A ver, preparen. Les voy a dar gusto, Ya, yamete kudasai.¡Ay, Dios mío! A ver, como les dije, como estos especiales iba a dar gusto. ¡Ay, Dios mío! Decir algo así es bastante vergonzoso. ¡Dios mío! ¿Eres trapo? Oh, no. 100% chica, muchachos. 100%. この子たちはオトシンクリスチャン。水槽の壁についたまを食べてくれるエピと混淆させやすいタイプのナマズやで。最近は、めっきり姿を現すこともなくなったわ。手軽さはあるね。はい。
やる内容、ジャンルとかについては、FPS が、まあ最近よくやってるんで、FPS。みんな人気ですね。FPS 系は基本かな。あとは、まあ自分が大好きなのはモンハンなんですけど、もう大型のモンスター買ったりするの楽しいですよね。はい。昔から大好き。しちゃって、で、なおかつ雲に粘着しないといけないとき、は、雲の真横走るといいと思うよ。真横。まあ、実際多分やってみればわかると思う。じゃあ。なんか実績解除した一個。泥沼だよ。愚かすぎる。人間というものは入ってるみたいな感じだと思います。いやー大丈夫かな。ステップ6で最後のね確定枠みたいな感じだと思うんですけども、どうかなどうかな。いやでも20連目やばいね。20連目も出てないね。20連目 V-Roy It just gives you a base model and you can put like the hair and the clothesAnd just everything on it, and it's really cool. When I first became a virtual content creator, I had a very narrow view of what I wanted to do. I just wanted to appear on stage and perform in front of an audience. That. 影のように伸びている。ああ、栄光線。シダイリアです。本日は知らなくてもいい雑学を見ていきましょう。レッツゴー。ミルクは眠れない。ミルクを飲むと眠れるっていう先人の知恵がありますよね。芦田先生って子供の頃はあんまり眠…アクトタワリアとドキドキ感も…あ、でもまあまあ…危ない危ない。もう全然コンティラーの過去にだる。危ない危ない。あらし、malaikat, malaikat. はははは、なぎと、ketawanya sekitar. あははは。あー、しらかん。しらかん。あはははは。あー、かめるか。Hi, Foyuki! Come on! Hi guys, good morning. とか、I love you. いつでも I love you. 君に take a kiss me. 忘れられないから僕の大事なメモリー。どら焼きは主食になれない。ならば我が小さいバボの思い通り。Data lurus semua game gacha seperti itu? Enggak. Literally game gachanya itu cuma di login, ambil hadiah, tutup. Gitu. Cuman login, ambil hadiah, tutup. Siapa yang kayak begitu juga? Ayo. Gak ada Arknight ya, karena Rei gak suka Arknight. Maafkan. 特に美少女のやつ。あ、ほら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 、ほら、最近な、夢だけ見るじゃん。Apex Legends。ほら、このゲーム、モジャンビキーのやつな。俺もやってるよ。まあ、俺にとしては雑魚だけどな。あとは、VTuber 人数は毎日触れるじゃん。わあ、やばいよ。わあ、もう、今のあれだね。こう、私がやってるところをギョフられたって感じ。ね、やり合って体力がなかったところを、スッと取っていかれた感じがしたね。あれあれは、あのコンビニ店員、店員じゃねえ。没有欸、刚刚那个是幽灵哦。他刚刚不是有一个猫咪醒的在那边晃来晃去，像这样晃来晃去，那个应该是猫咪幽灵哦。直播会场的各位，我也听到你们在那戏弄了，呜呼 ，Everybody。One more time! 西南新阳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  Hey! Love love you! 南
Ekspresi, coba ekspresi, ekspresi. Aku sekarang tolong kasih aku biji. Oh. Anak aing ye, anak aing ye. Aing nu ngarijing ye. Ya. Gue anak rendoy. Toppa dekimashita. Kureisha-san, arigatou gozaimashita. Yatto katemashita. Dou desu ka, tenchou?これちょっとスクショしといて。あー、ちょっと待って、スクショはどうだったかなぁ。あー、ダダヤ行ってしまった、クソと思います。まず自己紹介なんですけど、名字がカで、名前が沼です。はい。次に、活動内容を説明していくんですけど、主にゲームに関するネタ動画を投稿しようと思っていて、まあ、このゲーム限定とか、このジャンルのゲーム限定とかは特に決めてなくて、いろんなゲームの特徴を生かした皆さんが笑えるような検証だったり、まあ、いずれはドッキリとかも。はーい。はい、僕、神ゲーマーでーす。はーい。はい、はい、はい。はい、はい、はい、はい。はい。ここには僕しか神ゲーマーはいない。apa layanannya belum nyampe ke rumah kakak, katanya gitu. Terus aku marah dong, ngapain kau pasang banner depan rumahku anjing? Ngerti gak sih? Iya, iya, iya. Kau masang banner depan rumahku, ayo beli produk kami, tapi produknya gak ada kan? Oh gila, aku kesel banget. Konyol. Bukan manusia sih. Itu bukan manusia yang masang itu, gila, itu iblis yang masang. Konyol sih, konyol. Semoga tenang lah kerjanya. Doga no ho dewa, tetatte mita doga ya, oekaki kouza nanka mo agete ikitai desu.他にもイラストアップしたりだとか ASMR やシチュエーションボイスに挑戦してみたりグッズ制作なんかも視野に入れてます。ズバリ登録者1万人超え。難しいだろうなとは思っているんですけれども、それぐらいの気持ちで VTuber 活動頑張っていきたいなと思ってます。啊你怎么闯我闯哦，而且还在选地耶，你也跑太远了吧。可以打眼球啊，也可以打那个骷髅王，看你要不要打。那就晚上打那个眼球啊，打眼球时间到了。打眼球时间到啦。七蟹骷髅头。Laptop nge-lag, tetap main. Tetap main, walau laptop nge-lag. Tai kucing.Hey yo, B-Bunny's on the floor, and Sigraph is the floor, to drop that bass down low. Especially as I get to know everyone. But I'm still so excited. There's so much to see and experience. So, if you will, please help guide me through these new experiences, and...If you think I'm worthwhile. 人が詰め込めるチャラヘッチャラ Z で今日もあいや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 。はい。半分になるんだ。手作業で半分、それはやばい。上か、ん?上に合わせると全画面になるけど、多分右か左にやると半分になるな。
jatuh dong. 自己紹介していきたいと思います。性別男、血液型 O 型、年齢ピッチピチの15歳高校生。登録者目標はまずね、1000人行きたいです。まあ英文ビデオトップ8 pero me refiero que tuvo mejor mira yo lo, la, la verdad es que aquí ¿cómo que perdí? ¿Cómo que perdí? Ay no me fui, encima tengo que expectar estos weones. No, me quiero ir. Lo más probable es que como este video dure como 4 videos. Quizá quien dejó esa nota me está viendo. Si es así, no sé a qué juegas. ¿Por qué no podías ser más claro? ¿Y qué es eso de que soy tu esperanza? Se me ha ocurrido que para lograr estos objetivos podría hacer retos. Por ejemplo, si llegamos a 100 suscriptores rápidamente, podría imitar sonidos kawaii. 考えずにプレイしてるせいなんですけどね。縄張りバトルは残り45秒からなので、それまでは敵に注意がいかないように、敵じゃない、味方に注意がいかないようにやっていくのがプロモデラーの役目かなっていうふうに、プロのプロモデラー扱いとしては。というわけで、はじめまして、お話や。僕の名前はなればしや。三度の飯よりお酒が大好きな新人 VTuber なのな。誕生日は3月19日、魚座。血液型は、多分。見よこれ。めんどくさいね、これ。いちいち座んといかんでしょ。なんか、やばい薬決めてる人みたいになっちゃう。やばいよ、全個持ち無になっちゃうよ。おまわりさん違うんです。ナービアバー何もしてません。ラストガチでやろう。ラスト、ラスト1いきます。ラスト1ガチでやります。イーハー。ハオリー、シモアニャ。こんにちは。Nama gua Edanori Kudo. Tetsundou mo yada yo. Koko-san, hane tobasai da kekkou owari nan da yo na. Na, chotto matte. Inna da.7回、ちょっと待って。ここ最悪。12、13、最悪。12、13めっちゃ最悪っちゃうけど、本当に嫌だ。11、11、OK。あー、よし、十分冷えた。よし、何回抜けなきゃいけないと、6回、7回。あとはゲームをやるのも好きかな。配信では、僕の住んでいるロサンゼルスや、大好きな映画についての雑談。あとはいろいろな企画を考えているので、楽しみにしていてください。ゲームの実況もチャレンジしたいので、おすすめのゲームがあったらぜひ教えてください。四季様めっちゃいい子じゃん。ゆきちゃんこんばんは。こんばんは、いらっしゃいませ。挨拶だけありがとうございます。挨拶だけで大丈夫よ、行ってらっしゃい。ありがとうね。来てくださってありがとうございます。ドルニアさん、やっぱり四季様は殺したんだ。大正時代生まれのからくり人形 VTuber、ゼンマイネジと申します。好きなものは紅茶と芸術鑑賞、特に読書を好みます。苦手なものは虫と辛い食べ物です。VTuber としてやってみたいことは雑談とゲーム。あー。あ、大変なことになって。壁登るとかもできんの。頑張って。萌え萌えしたり、口調を変えてみたり、日記の読み上げ原稿をストーリー性を持つようにしたり、それでもどうしても自分の成長を軸に置いた動画になっちゃったんで、その枠を超えるのが難しくて、結局やめることにしました。この度、YouTube チャンネルと Twitter を始めました。主な活動内容は、絵を描いて皆様が使える素材として公開すること。
Twitter で作品を公開して、YouTube では素材を使った動画を投稿していきたいです。当面の目標は、作品数を増やして自分の素材サイトを立ち上げることです。リュウリュウ、あなたの友達ゆきリュウリュウ、よく言えたね。お疲れ様でした。まったな。バイバイ。はい、というわけでね、今回私がやったのは演技力ゆきリュウリュウ面接でございます。早速ね、私悪ふざけで作ってしまいました。皆さんはじめまして、エマカワおいしバーチャルギャルエルセリです。今日は自己紹介します。2分ちょいお付き合いしてね。目標はインターネットお姫様になることです。姫になりたい、アイドルになりたい、この世を掌握したい。めちゃくちゃチヤホヤされたいです。お家でお仕事したり動画作ったり。ということで、この動画を撮らせていただきました。僕は YouTube で主にライブ配信を中心として、ゲーム実況や趣味の活動などの配信をしていきます。初配信の日程なのですが、9月25日金曜日、21時から行います。人は Twitter のフォロー、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それでは。やばい、これあかん、これあかん、これあかんよ。耐えて、耐えて、オッケー。引きずられながら耐えた。いや、これほんとさ、あれっすよね、マッチ中に通報できる機能が欲しい。どこだ？こいつか、ポルガイ1937。これがチーターや。はい、ツイッターもやっていますので、もしフォローしていただければ喜びますと、チャンネル登録もしていただければもっと喜びます。今回1回目今回1回目ということで自己紹介をさせていただきます。趣味はゲーム。あ、ちょ待って、まあ、主義はいや結構見る。いやいやなんか言ったんえ、今のは悪くないでしょ。おせん、誘導した顔してない、してない、してない。誘導してない。ケープのさ、優しさでさえ時にはきっと迷ったりするけど、笑い合える時傷は癒えたりするから、手を伸ばして。やめろやめろやめろ、お前マジかよ。これ落とされんの？マジかよ。あいつも落ちてね。しかも今のなんか意外とひっ配信活動、今後ですね、まあ主なゲームは Apex Legends、 これを中心にゲームしていきたいと思います。幅広くやりたいって思っているので、
まあ、最近だと、まあ、ジャンタマも始めましたし、あとは、クラフトピア。よろしくお願いします。ゲームに関しては、自信がないので、だいたい下手くそです。あとは何だろう、麻雀も今覚えてるので、やっていきたいです。ああ、もう、めんどいな。もうおかしかった。エラマイン投げてそそろ、カピタウェイで、簡単、簡単なお仕事。行け。好きなゲームはマインクラフト。プレイ時間が一番長いゲームは ESO2。 活動内容は基本的にゲームが中心かな。声で遊ぶのが好きだから TRPG とかセリフ読みとか。てめえやりやがったな。この水中下で、この水中下で手榴弾が使えるとは思わんが、やってみよう。で、使えるんかい。使えるんかい。那边放了一颗会自己滚下来的铁。后来我才知道，那是上面有一只怪在那边踢那颗铁球。真的是很恶意，超坏，直接把它消灭。また個人勢 VTuber グループポンコツゲーマーズのリーダーをしています。メンバーからはボスと呼ばれることも多いです。だったり、あとは配信の BGM も自分で作ってるよ。プリムの好きなものは焼きそばをはじめとする麺類、あと唐揚げが好きだよ。あとはコメント欄もよく。何か質問等がございましたら、気軽に YouTube のコメントや Twitter のリプライ、マシュマロ等をいただけると嬉しいです。またチャンネル登録や Twitter のフォローもぜひよろしくお願いいたします。話したり絡んだりするのが苦手で不安な部分も多いのです。俺大好きなシロちゃんもね出るんで、そっちの方を視聴しますんで、そもそもポケモン見ないわけなんで、なんでね、まあ次会うのが再来週かな。まあ次の授業はパソコンがうまくいければいいんだけど、まあ私が決めることではないんで。ステージに弾をチームで弾を運ぶ人と、ね、妨害しに行く人がね、いてね、妨害されちゃうとね、結構ゴールするのが難しくて、みんなじゃあしてるから、私はちょっと妨害に走るに。方々って、たくさんいるじゃないですか、皆様、個性豊かで。はい。で、そんなね、個性豊かな方々と、友達になりたいと思って始めました。まあ、お友達を増やしたいという名目でございます。はい。おい、顔頑張れ。早くしろって言ってるのかも、顔が。やっぱみんな、それぞれのさ、得意苦手ってあるからな。ここまで見てくれてありがとうございます。これから楽しい配信、動画を出せるように頑張っていくので、応援よろしくお願いします。よかったらチャンネル登録と高評価も。感弱、おー、俳句ふわ、ふわくん。お、いい、あ、天才じゃね。あ、これさては、これさてはうまいな。ちょっと待って、あ、君を失うわけにいかないんだ。君を失うともう骨をどうにもできないんだ。あー、いいっすね。あー、いいっすね。今、急にやる。で、まずこれね、私が送ったブラベルスってゴキブリなんですけど、うんちんブラブラブラベルスって、うんちブリブリブリキネス的なあれで、ちょっと、入る場所が限られてきそうですね。はい。ちなみに以前ブラベルスの解説動画も出してるんで、よかったらそっちも見てください。見てね。次に帰ったらみんなちゃう。てか、いろんな子、いるんだな。
まずい、推しの配信が始まってしまう。早く帰らなければ。あとファンアートの続き書こう。気がつかないこと忘れてたまるもんかよ。僕が僕じゃなくなったら、たとえ生きてたって生きてる意味すら見つかるんだろう。声にならない叫びは、僕が声を枯らして叫んで歌え。で、苦手なもの、コミュニケーション。コミュニケーションはすごい苦手で、まあ人とあまり話すことが得意ではないんですけど、まあね、さっきコラボしたいって話をしたんですけど、うん、でもね、コラボをね、したいことにはしたいんですよ。それはね、間違いない。しかし、あとはね、そんな感じかな。VTuber になった理由は、いろんな方と仲良くなって一緒に大好きな漫画の話をしたいって思ったからだ。活動内容は主にお絵かき配信やゲーム実況、雑談配信をしようと思っている。将来の夢は有名になって、噛んでしまった。将来の夢は有名になってとか、めいちゃん権利がない子たちでもね、ちゃんとノーダメでソロでいけるっていうところ見せられたので満足した。うん、あのね、このノー権利でこいつに挑むの楽しいから、みんなもやって。はい、貫中でーす。こんばんは。改めまして再三申し上げますが、貫中と申します。漢字だとね、難しい方の U だったりとか、ちょっと覚えにくいところがあるかもしれませんが、カタカナにしたら漢字。最後まで見てくれてありがとう。僕に対して質問がある方は、YouTube のコメント欄、あとは Twitter、マシュマロで投げてください。答えれる限りは答えます。配信もやってるので、ぜひぜひ遊びに来てください。たくさんお話ししましょう。それでは、面白くでした。はい、どうもこんにちは、こんばんは、おはようございます。大魔王プチデジだっていうことで、今回はな、承認を使っていきたいと思う。今回は、美容院トルネコでな、ウルは人か、アニャは獣かを目指して目下奮闘中です。二人でこれからおしゃべりしたりゲームしたり ASMR や歌を歌ったりしたいなと思ってます。もちろん個人配信も予定してます。27日に初配信、その前にそれぞれの自己紹介動画を投稿するので見てもらえたら嬉しいな。どうぞこれからのウルナの活動を一緒に楽しんで。マナーモードになっちゃう。我バイブまあ、皆さんご存知かどうかわからないんですけど、アンラッキーモリフェイスっていうメタルバンドが、メタルバンドがかなり好きですね。Hello, to my demon. Hi, Nikita, come by, and focus. It is for a couple of times. Langsung live gitu, guys. Soalnya tadi, waktu aku lihat, suaranya kekat gitu. Jadi aku bakal ngedubbingin gitu ya, guys. やろうかなと。ちょっとごめん、このテンションも合ってんのかわからんけど、でも BGM にちょっと今、引っ張られてるわ。この、おつや、ねえ。最終回の方の BGM だもんな、これ。うん、まあ。ね。はい、改めまして、星野ニア、識別名アトリアです。防衛越しに僕見つけてね。さてと、まあ、初配信。そっちの声も好き。
で、どっちの声？こっち？指定の専門学校に通っています。迷惑をかけた客先に恩返しをしたいという夢を抱きながら、私のことを応援してくれた方に恩返しをしたいという夢を抱きながら、とある少女には他にもたくさんの夢があります。私はそんなとある少女の夢、そして今この動画を見てくださっている皆さんの夢を応援するために生まれました。人生はいつか？やあやあ、人間の皆、はじめましてだな。俺様は妖怪化け狸。名前はもちもちのぼたもちというものだ。もともとは妖怪が暮らす森でのんびりと暮らしていたが、そこから現れてしまい、今となってはこの世界で人間に化けながらも、こうやってハーメを外すために VTuber として活動を。これはこっちは進んだ方がいいな。ほらほら、万が一あの弾き飛ばされても一応前に進めるから。はいはいはい、よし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 。あ、これ怖いな。よしよしよし、 OK。 このハンマー怖い、このハンマー怖い、このハンマー怖すぎる。今までのやつより異様にでかい気がするんだけど、やだなぁ、足が長くてなんか気持ち悪いなぁ。アデノイド願望みたいなね。ちょっと配信者に向いてないのかなこれ。はじめまして、近里陽波です。さあ、ショータイム意外と人気ありますね。ああ、嬉しいですね、これ。結構私、もう自信作だったので、はい、あ、選んでいただけるのありがたいです。というわけで、配信タグは水月のショータイム。お菓子屋さんで働いています。これ美味しいよっていうお菓子があったらぜひ教えてください。ワンちゃんも大好きで、この子はピンスフォンドっていう犬種のボーロさん。私が飼ってるワンちゃんです。再び VTuber として活動することになりました。って言ってももう活動してるんですけど、バーチャル YouTuber って丸々系ってあることがほとんどだと思うんですけど、まあ、そういった設定はないです。設定って言って。あー、デブ、話せー。うわー。ここで死んだ方が楽で。サビバージョン。絶対、絶対、そばにいて、大好きな僕を見つめてたい。そうですよ。あ、わかる。そうそう、パン屋さんでさ、朝焼いて出てきたやつ、そのまま食べると美味しい。設定さ、なんか、ゲーム配信画面用にさ、コメント切ったらさ、15文字になっちゃった。なんかね、ファイヤー！あー、カラスが逃げた。そして、鍵を落としていってくれた。鏡必要が。はい。はい。で、ですね、これね、合わせた状態で、カーソルをね、左の方見てください、左上。そう、カーソル合わせた状態で、はい。とても可愛くできたと思うので、軽率に、顔だけで、押してほしい。非常に悔しくなる。
涙がホロホロ出る。一思いに身を大岩の上にぶつけて、骨も肉もめちゃくちゃに砕いてしまくなる。それでも我慢してじっと座っていた。耐え難いほど切ないものを胸に入れて忍んでいた。その切ないものが体を…Bueno, nos vemos hasta el próximo video. Y bueno, adiós, que tengan un bonito día, una bonita noche, una bonita tarde. Depende de dónde me estén viendo. Bueno, ya sin jugar. Adiós, los quiero mucho a todos. はい、皆さんこんにちは。なんか日本語喋ってみたら喋れたから、どうせなら VTuber になってみようかなっていう感じで VTuber になりました。よろしくお願いします。まあね、こうやって SE とか自分の体でね出せるんでね、まあカスタネットの利点を生かして VTuber をやっていきたいと思ってます。皆さんどうも、はじめまして、バーチャルゲーマーのゆうがと申します。そうだね、自己紹介動画をね撮っていこうと思うんですけど、手始めに、まあ、活動の内容配信したいよ。さらにその上に目なのと顔のパーツを置き、一番上が髪になるようにしています。パーツの塗り分けができたら、最初の見本を参考に色を置いていきます。途中で線画レイヤーにリボンの柄を追加しています。柄は線画の段階では書き込まないこともありますが、今回は追加した方が塗りやすそうだったので書きました。願ってます。最後に好きなこと。自分はゲームと甘いものがめちゃくちゃ好きです。あれば生きていけるってぐらいゲームと甘いものが好きで、甘いものに関しては1日でチョコの袋を3つ4つ開けたりします。ですけども、まあできれば長い間やっていきますんで、お見知りおきよろしくお願いします。本来ならば7時から始まる予定だったんですけども、まあちょっと配信トラブルと言いますか、接続トラブルですね。なかなか繋ぐことができなくてやっと。めっちゃ弾使っちゃった。ダメだ。ちょっと待って。配信で使うので、マシュマロ、なんでもいいです。動画最後まで見てくれた人は、動画最後まで見ましたよっていうマシュマロで、いいので、お願いします。はい。じゃあ、さよなら。バイバイ。再消化したら、なんでいけないの？コントローラーが使えない。幸せに暮らせるのではないかと思って始めましたの。どうぞ応援してくださると嬉しいのですわ。YouTube はもちろん、いろいろな配信アプリでも活動していきたいですわね。主にゲーム実況や雑談をメインにやっていくつもりですわ。あと、歌ってみたやシチュエーションボイスなども投稿していきたいので、ぜひチェックしてくださいね。成立しているのだろうか。なんか面白みのないなんか紹介になってしまって申し訳ないのだが、こんな私だが、よろしく頼む。ちょっと。サートリーはアイドルソングが多いですかね。最近はバーチャル世界の方々の観測も趣味の一つです。知らない感情が生まれてくるような気がして、
気づいたらずっと眺めてしまいます。チース見てくれてありがとう。よかったら最後まで見てね。私の名前は宇宙のう、銀河のが、ひらがなでちーたーまで、うかはちたまって言います。よろしくね。下間はバーチャル。基本的には生放送をメインとして皆様とお話ししながら楽しくゲームができればなと思っていますので、よければ放送に足を運んでくれると嬉しいです。はい、ということでね、まあ、自己紹介の動画を撮るにあたって、一応軽く台本は用意したんですけども、台本があるのはここまでということで、はい、ルートの方が反応はしやすいですね。年齢は28歳で、性別は見ての通り男性です。結構年齢リアルですよね。アラサーです。4月21日、楽しそうだったのと、みんなとお話ししたり仲良くなりたかったから。持ってない。持ってない。持ってないよ。オルタニキで思い出したんですけど、主にやるゲームは今のところはプレイステーション4からの配信で、あら、銀明さんこんにちは、はじめまして。まあゲームやるゲームは、まあ、プレイステーション4からの Apex Legends だったり Call of Duty だったり。どうしよう、ああどうしよう、俺はロショウ、ツツジモリ、あー、いや、ちょっと待って、いや、いや、上がれるよな、これ。一応確認するけど、上がれる？これ。あとはね、ナシロが思うのは、なんか、女の子と男の人だと、喋り方っていうのかな、上がるところ、下がるところ、イントネーションの違いみたいなのがあるから、ナシロは、その、あー、なんか質問ちょっと待って、視聴者頼りはやばい。雑学、いや最近マジ Apex。 好きな動物はウサギです。今家でウサギを飼っているので、ウサギの配信もできたらいいなと思ってます。嫌いな食べ物はパクチー。これは人間の食べ物じゃないなって常日頃思っているんですけど、皆さんはどうですか？パクチー食べられるよっていう人いたら、ぜひコメントで美味しさを。そこそこの潤いを求めてバーチャルの世界にやってきました。活動内容はゲームをゆるーくプレイしたり、ライフワークの DTM を頑張って作った曲を公開。はい、皆さんこんにちは、ゾンビ子です。今日はゲーム実況ということで、ネットで見つけた実写でボクシングというボクシングゲームを楽しんでいきたいと思います。好きなことはゲームと料理を作ることです。やっているゲームはデッドバイデイライトやフォールガイズを中心に、 MTG アリーナや将棋ウォーズなどのボードゲーム、バニッシュドやファクトリオなどのシミュレーション系まで幅広くやっています。料理の方は、 VTuber 始めました、アルマアコライトと申します。出身はバーチャル群馬、年は永遠の17歳、身長は152センチ、体重は45キロ、見た目は美少女、中身はおっさんの超健康有料子です。下手なのでそもそも意味のない話なんですが、それについてはこれから上手くなっていくつもりなので置いときます。要するに日記を書くついでにポートフォリオを作っていくということですね。そうだ、これここに囚われてるんだ。まだまだこれが取れるようになるのは結構先だった気がしますね。とりあえず行こうかな。お、証拠りもなく、またこの動いて喋れるようになりました。憧れのバーチャル YouTuber デビューです。たまには動けるようになったらやりたかったことがあるのです。それは魔法のお披露目。タマはね、魔法を使えるの。
それじゃあ早速やってみる。好きなゲームはサバイバル系、オープンワールド系のゲームが好きです。ホラーはとても苦手です。憧れの VTuber は二次三次のベルモンド・バンデラスさん、最推しの VTuber は二次三次のアンジュ・カトリーナさん、好きな VTuber は八神ワレさん、ドゥードリ・ディヒさんです。はじめまして、こんにちは、小屋だよ。毎週週刊少年ジャンプと日朝を楽しみにしてるニートです。主食は萌え菜のピンクとケチャップ。好きなものは女性アイドルとポケモンのミミッキュです。さあ、ダウナー系社会人 VTuber のあざみめぐみと申します。せっかくなので簡単に自己紹介しちゃいますね。ターンでのアノマロカリスのドローですかね。これはアノマロカリスで自分の使い終わってる継続トラップを破壊することでドローができる。ドローというかめくる効果なんですけど、このデッキはトラップが多いので実質ドローします。はじめまして、こんにちは。皆さんはじめまして、スーパーメディアクリエイターの、桜田ルインと申します。ちょっと話すこと忘れた。待って。お酒は飲めないわけじゃないんだけど、アルコールが体に巡る感じがちょっと苦手かな。身長は170センチ。体重は、体重は、企業比率。お前、なんてことすんだ、お前。お前、これよ、こっちから、お前、相撲の時間じゃ、俺、お前。何やるのか、お前。こいつ、今、アイテム、今回。切り替えの速さ。こんにちは。僕の名前はウサギ。YouTube を始めた理由は、最近 YouTuber さんにすごくハマってて、 YouTuber さんがやってる世界に自分も入ってみたいからです。あ、まだあれか。おー、びっくりした。おーい、いけ。やば、タイタン取りたいな。レッスン通い始めたばっかだら、通い始めたばっかだから、お歌下手だし全然まだ、どうやってパソコンで音楽作るのか、チンプンか、チンプン。巷でいう黒歴史設定、モリモリなキャラでお送りしまーす。それでは改めて。はい、皆さんこんばんは。始めました。これからの活動予定なんですけども、ゲーム実況の生放送を中心にやっていきたいと思っています。他にも楽しそうなことはどんどんチャレンジしていきたいです。あ、ツイッターもやってますので、フォローしていただけると嬉しいです。それではここまで見てくださってありがとうございました。ほんま、ええ加減に聖子でした。また別の動画
生放送でお会いできたらいいですね。今日、おとなき、かなねでした。バイバーイ。え、今のダメ。いいじゃん、檜山さえちゃんめちゃくちゃ可愛いじゃん。俺ロボットだけど男だったら全員惚れると思うけど。え、てか普通に話すの遅くなってない？ちょっといや早い、はい、急げ急げ。え、ちょっと待って、音でかい、音でかい、音でかい、やべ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 、音でかい、やべ、うんうんうん、あ、怖い、あ、だね、これはやっぱりね、って思ったり、与えられないことをただ嘆いて、三歳児のようにわめいて、愛という名のおやつを座って待ってる僕は、アスファルトの照り返しにも負けずに自分の足で歩いていく人たちを見て思った。動かせる足があるなら、向かいたい場所があるなら、この足で歩いて行こう。もう二度と。実は某救援系のイベントでステージに立たせていただいたこともあります。このチャンネルは自己学習のモチベーション向上と同業者の方との交流のために作りました。お願いいたします。僕めちゃくちゃ今目がキョロキョロしてますけど、キョロっているわけではないんですが、ですね、まあちょっと初めましてなので緊張してキョロ、目が泳ぎに泳いでいます。はい。ちょっとやりたいことをちょっとまずちらっと言いますと、あ、ゲーム。時は2020年、幾多ものエンターテインメントが新たに消費され忘却の彼方にいた。こだみの戦場は YouTube、 炎上、メンタルブレイク、独り言、失踪、エトセトラエトセトラ。毎日嫌な雨が降るこの場所は増評では耐えられない。最近はずっと麻雀をしていますね。麻雀自体はそれほどうまいというわけではないんですけれども、今後の活動としてはゲーム実況や歌ってみたを中心にやっていきます。1、4、5、1.415 の2つの数字で挟めるわけです。つまり調べたい数字の一番後ろの数字を誤差1に収めるっていう。Olvidarme de lo horrible que es la vida.Pero principalmente pasarla muy bien y divertirme con la gente. Me encantan los videojuegos porque principalmente me dedicaré a ellos. A jugar, a opinar. También, bueno, también, quizás es algo que sorprendente, pero soy un otaku y me gusta mucho.やっぱりちょっと宝具に太陽の輝きを持ってお前を焼き尽くそう。ファラオの真実を見るがいい。殴り抜ける、地上にあってファラオに可能なす。とてもいい。ファラオの真実を見るがいい。 VTuber の尺度資格だ。趣味はゲームと歌を歌うこと、ユリの鑑賞、同人誌あさり。やっていきたいと思っていることは ASMR とゲーム配信。好きなものの布教かな。そうだね、約束。わあ、素晴らしいプレイでした。ありがとう味方。また何も聞こえなくなってしまいました。これはもしかして鼓膜リチャージしないと。これはまだわからないのですが、お歌の方も披露できればと思っています。幸いそこまで音痴ではないのと、周囲からある程度評価はいただけていることもあり、ぜひ披露した上で皆さんにありのままの評価をしていただけると嬉しいです。さすがにカラオケに同席してその相手に。そして男の夢、それは女の子になること。
ナイパーでの狙撃ですね。が、人並みよりは得意だと思います。はい。最後に、これから YouTube で中心的に活動していくと思いますので、よろしくお願いします。他にも多分、他のサイトでも、つって、あれ？いやでもよく待てよ待てよみたいな。これ、君の名はじゃね？みたいな。君の名はみたいにちょっと、なんか誰かと入れ替わったかなって一瞬思ったんだけど、周りの部屋、普通に自分の部屋だから、あ、これ、俺が変わったんだわって思ってさ、で、そこで探す。待ってるんで、皆さん応援してください。バイバーイ。皆さんのご飯食べることです。よろしくお願いします。配信内容はね、ゲーム実況とか飲み実況とか、そのうちちょっと変わったこともやりたいと思ってます。飲み屋さんとかもね、ぜひ行けたらいいなーなんて思ってたりします。ゆるい感じなんですけれども、よかったらチャンネル登録と、あとツイッターもやってるのでね、よしなにやってください。よろしくお願いします。はじめまして、ファミニクした新米 VTuber の嫁の姫です。ボイチェンなし、あーダメだった。これはついな。ビール買ってきますよって言われて、ビール買ってきてもらって飲んじゃうみたいなOK だったんで、全然お酒だからね、正直言うとね、全然大丈夫です。相談事というか、相談聞く側なんでね、下ネタとかは全然言われるし。声が変になっちゃう。あ、星野ゆうさんいらっしゃい。ありがとう。来てくれて。エッチじゃないよ。別にエッチじゃないよ。何もエッチではない。すごい今オラオラしてたら勝った。オラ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 。電車通ってきた。カタンゴトン、カタンゴトン、カタンゴトン、カタンゴトン。嫉妬されていつか刺されそう。みんな危険なことはしないでくださいね。ちゃんと仲良く過ごしてくださいね。かわいい、みんな死んでる。死なないでください。カタンゴトン、死なないでください。なんか。てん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 。はい、どうも、バビニキ天真爛漫系 VTuber の日野本奈平です。Eh, kalau aku main seorang ni, lost. Oh no, oh no. Hey, 这也代表我的身体成熟了吧？那我也可以自称自己是大人，没有错吧？可是啊，话是这样说，但我好像还是很常被别人当成小孩子看待。有一次，我跟我家人到竹外的城镇买衣物的时候，家人开开心心的拿一件衣服在我身上比呀比的。あ、でも私が一番コミちゃんにガチ恋してっから、そこんとこ勘違いしないように。
それじゃあここまで見てくれて本当ありがとね。また次の動画も見に来てくれたら嬉しいな。あるかもしんない。あ、コンジーくー、やば。CG しか言わないと嬉しい。異世界チャンネルってね、今流行りの VTuber グループだよね。え、マンオブメダイやるんだ。はあ。え、ん ?9 月12日って、え、明日じゃん。あ、へえ、9月12日の20時から開始予定と。好きなものはたくさんあるんだけど、甘いものと音楽が特に好きかな。最近はロックとかたくさん聴いてるよ。あとね、知ってほしいのは、躁うつ病っていう病気を持っていること。何かしてほしいわけじゃないんだけど。見て、従属と緑から緑の下の方になってるんで、もうちょっと増えたらすぐにレッドゾーン入っちゃいますね。なんでこういう時は、新しい発電所を作る。そう、実況難しいんですよね。困るなぁ、どうしよっかなぁって思いながら、こんな感じでいいのかしら。で、夢や目標なんですけど、まあもちろんゲームの楽しさを皆さんに広めていくっていうのは当然として、まあゆくゆくは義務教育にゲームを組み込み、最終的にもうコロコロコミックみたいな。みたいな、買いすぎましたね。支払いが少し心配なのでちょっと確認しておきましょう。何をする、やめ、ああ。メインシステム起動。システムチェック。オールグリーン。はじめまして。バーチャルライバーのオービット。ああ。なんで今来るの。ねえ、もう一周かましたら、もういいや。もういいよ。みんな、こんにちは。見習い軍人飲酒系 VTuber のアーニャロゼッタです。気軽にアーニャって呼んでね。トレードマークは、慣れないこともたくさんあるけれど、みんなでいろんなアーニャちゃんを開発してほしいのです。以上。じゃあまたな。ことが次第ではなく、その規範的なものではなくて、実際の会話などに現れる現象を記述していくというような学問になります。そしてなんでバビ肉なのかということなんですけれども、もともとフェアリスさんや魔王マグロナさん、トマリマリさんに憧れて自分もバビ肉したいと思って女声の練習をしました。春の遥かだよ。はい、今日ですね、ぜひ名前だけでも覚え書いていってください。ですね、今日はね、初めての動画ということで、私のね、軽く自己紹介をしたいかなと思います。今日はね、ものすごく緊張してますけれどもね。ちょっとガッツリ上げてみたんだけど。声の音量が上がった。はできないと思います。それができたら洗脳です。そんなことはできないので、自分の会社だけでも HSP の来やすい社会を作るということで、自分の社会を作るということなのです。まあもし起業するとなったら VTuber ではありますが、顔出しすることになるでしょう。これからいろいろ状況が変わると思うので、その都度考えて別の方向になる可能性もありますが、それが今の目標です。昨日、今日の真夜中12時から配信画面を作り、気づけば朝5時まで。朝5時まで配信画面を作ってありました。これ、今、画面表示されてる。高く踏みしめた明日には、何もないと気づいてよ、しか。
って僕はしないだってきっと。そうやって何度も諭してよ気づいはアマガエルと猫、苦手なものはお化けです。大学では放送部に所属していたこともあり、文章を読むことは得意です。活動方針としては、とにかくいろいろな方に見てもらいたいですね。ですので、YouTube での、そう、ぜひ目指してもろて。優勝を目指すとかそういうのじゃない。芸人じゃない。まず芸人じゃない。一般グランプリかもしれない。いや、なんで出場前提なの？違うから。出ませんから。あ、やばい、事故、事故、事故。今のは事故、今のはすごい事故だから、すごい事故だからね。で、何を配信していくかっていうと、トークでしょ？こういう一本撮りの、ただ喋ってる動画と、ゲーム。まあ、そこゲームするよね。まあ、僕もゲーム好きなんでね。で、FPS とか。ゴーレム、ゴーレム、ゴーレム、ゴーレム。やばい、やばい、やばい、びっくりした、今。あ、広い。え、すご。なんかめちゃくちゃあるよ。この人人？商人スミス。なんか買ってくかい？あ、え！やだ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 。え、これさ、絶対見てるさ、みんなさ、イラつくでしょ。メロだったら絶対、なんでこんな下手なんだよって、思う。ちょ、これ。こっちの画面でやろう。ね、好きな匂いはね、好きな匂い、ラベンダーみたいなさ。芳香剤系好きだけど、なんなら無臭が一番好きだけどね。あれかな？ラベンダーみたいな、ちょっと甘めな感じ。こんにちは、ミルクティーです。今回から新しく VTuber としての活動も始めていくことになりました。VTuber としてはマインクラフトだったり Apex、 その他の FPS の配信とか、あとは実況動画とか作っていけたらなっていうふうに思った。落とされて、あ、もうやんないこのゲームって思ってやめちゃった。始まる前に終わってしまった。ツボでオコレム楽しみにしてる。多分ね、ツボはね、イライラしそう、本当に。スプラやるよ。ゲームと VTuber を見ることなんだ。まあ、俗に言うオタクってやつですかね。だからみんなとはゲームとかアニメとか VTuber の話をしたいですね。ただかなり、ね、滑舌が悪くて、すごい噛み噛みなんですけど、まあ、そこはね、許してもらいたいななんて思ってます。それまた、次の配信で、さらばーたー。待って、さらばのボタンもわかんなかった。あったわ。さらばだー！ありがとう！ありまして、どうしようかなと考えていたのですが、じゃあ今度はバーチャルの海で人間たちと仲良くしようと思い、リアルのサメがバーチャル魚受肉、バギョ肉をしてバーチャルサメになってきました。これで皆さんを海に引きずり込めることができるので頑張っていきたいと思います。好きなものは人間。やめ、簡単な方の花の字に刀流の刀で、わかるかしら。神妙に豆の字ね。それで加藤。レアナはカタカナです。名字の方は多分漢字変換しにくいと思うから、もしよかったら辞書登録してね。